渡辺とラミちゃん、髪色と目の色がね、逆なの。ほんとだ。そう。ほんとだ。今気づいた。ほんと実は、そうなの。だ。てーてー。ほんとだ。逆転してますね。逆転してるの。あ、助かる。あ、浴びたー。すいません。あ、浴びた何を言った？あ、浴びたってんだ。浴びたー。助かる。シュッシュッシュッ。あ、霧吹きシュッシュッ。やめ霧吹きならね、綺麗な水だから良いけれども。疑似体験だから。おっしゃ、オッケー。どの道です。お、来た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 。助かる助かる。あ、浮いたー。すいませんすいません。大丈夫、風。どうせ、なんか、なんでしょう、今日ちょっと、エアコンつけてるからかも。あー、なるほど。わかる。暑くない最近。最近めっちゃ暑いんですよ。もうエアコンつけちゃったよ。そう、渡辺も。もう、暑くてね、ダメですね。うん。お酒飲んだら治るかもってコメントで言われて。まあ、お酒飲んだらね、体が熱くなって余計、ちょっとね、エアコンの温度低めなければならなくなってしまう。アルコール消毒。